こんにちは、ブラックパレードの良平です。本日はですね、ちょっと先日の動画のアップデートだったりとか、今後のことについてちょっとお話ししていきたいと思います。はい。で、先日ですね、僕のダイナと赤いダイナをね、フォーセールという形で動画アップさせていただいたんですけれども、ありがたいことに両方ともソールドアウトとなりました。はい。で、赤いダイナの方は、ご存知の通りね、オークションの方に出させていただいて、ブラックパレードをね、よく買っていただいてる方に落札していただきました。で、今日、撮ってる日にね、引き上げも、リキスト会社の方が引き上げに来ていただいたので、数日中にはね、新しいオーナーさんの方に行くのかなと思っております。はい。で、僕のダイナもですね、その後に、お店にね、よく昔から来ていただいてる方に買っていただくことになりまして、で、もう早ければ、この動画がちょっといつ上がるか、あれなんですけども、11月中には新しいオーナーさんの方に、旅立ちます。で、もうすでにね、その辺のやり取りが一応ほとんど終わってますので、そのタイミングでちょっとこうやって動画を作って、次のね、お話をしていきたいなと思います。はい。寂しい部分もあるんですけれども、次がね、非常に楽しみなところもありますので、ただそして、自分のダイナに関しては近くで乗ってくれるので、本当にありがたいことで、またね、どっか一緒に走ったりもするだろうし、どっかで見たりもそうですけど、お店にね、それ乗ってきてくれるっていうことが、あるので、本当に良かったのかなと個人的には、思っております。はい。で、売れたからには次にね、僕もステップアップしていきたいなと思ってるんですけども、多分皆さんね、ご存知の方も見えれば、僕動画で言ったかちょっとわかんないんですけども、次はですね、FXR を作ろうと思います。はい。FXR はね、エボショベルからエボのね、時代の車両なので、非常に今のダイナ、自分が乗ってた99年のダイナよりも古い車両になるので、いろいろ大変なんだろうなとは思うんですけれども、ちょっとそういうところにやりがいを感じたりもするので、今回ちょっと、ずっと乗りたかった車両でもあるので、今回改めてちょっとチャレンジしたいなというところで進めていこうかと思います。はい。で、FXR が何年だ ?82 年ぐらいからあるのかな。で、僕もめちゃめちゃ FXR に詳しいわけではないので、あれなんですけれども、確か82年ぐらいからショベルヘッドが乗った FXR があって、で、5速のね、ショベルだと4速なんですけど、FXR のショベル5速で、84年までかな確か。4年までショベルなんで、僕が一番最初に買ったショベルが84年の4速フレームのショベルだったんで、確かそれが最終だったはずなんで、FXR のショベルも82から84までかな。だから3年か2、3、4かな。で、85年からエボリューションエンジンになります。で、そこから92年 ?3 年ぐらいまであって、一旦途絶えて、CV4 みたいな形で、99年2000年でね FXR2、3、4かなんかな、がリリースとなって、そこからはね、ダイナに切り替わってしまった車両になるんですけども、海外でもそうなんですけど、日本でも僕も先輩で乗ってる方とかいたりとか、仲間内でももちろんいましたし、乗ってるのがやっぱりね、そういう人だってやっぱ FXR がいいって言うんですよね。で、やっぱりアメリカとかのそのビルダーさんとか、そういうところでこう見ててもやっぱり FXR っていう言葉が出てくるんですよね。ハーレー車としてもやっぱりその当時ベストハンドリングバイクって言って作って、で当時はねめちゃくちゃ人気がなかったんですよね。で FXR って言うとこの下のシート下にね三角があるんですけど、日本車をねちょっと意識して作ったんじゃないかとも言われてて、だから逆にそれが日本車すぎるからっていうので、当時はもう全然人気がなくて、ほんと何十万で中古市場もね取引されてるような車両だったんですけども、一部のねこうマニアックというとあれなのかもしれないですけど、そういう方がライダーねバイク乗りの方から非常に支持されてる車両で、未だにね根強いファンが、いる車両がFXR なのかなっていう感じですね。僕もあんまりね本当に今でこそこうやって乗るっていうのがあるので、いろいろね自分なりにいろいろ調べて、昔の本を買い漁ったりとかして、
当時ね、僕も昔見てた本とかもあったんですけど、FXR もやっぱその時代でこうちょっとカスタムの方向性が変わったりとかっていうところあるんですけれども、それはねちょっと僕がいろいろ僕のフィルターを通して、FXR っていう車両を1台作れたら面白いのかなと思って、今回は作ろうかなという感じです。で、実はですね、もう車両が見つかりました。ベース車両が。これがね、本当に、運命的と言ったらあれですけども、本当にたまたま。で、僕以前お話ししたように、生まれ年の FXR 乗るならもう生まれ年がいいと思ってて、僕は1987年生まれなんですね。で、87年の FXR はやっぱ存在してまして、ただやっぱり数が少ない。一般的にはですね、その前期と言われる、FXR の前期が89年までなのかな。で、90年からが後期になるのかな、確か。前期は、ミッションとか、もろもろなところはショベルのままが残ってたりするので、あんまり良くないということもあって、結構買われる方は懸念する人が多いんですよね。やっぱ80年代の FXR っていうのは。なのでやっぱ市場を見てるとやっぱり90年代が多分皆さん乗ってるのは90年代が多いのかなとは思うんですけども、ただ全部やるんであれば年式は正直関係ないというお話をね、プロの方にお聞きしたので、だったら87年で本当にだから使うなんて多分外装とフレームと書類ぐらいだとは思うんですけど、で全部パリッとやり直せば全然ね問題なく走るっていう、海外の人らもみんなそれで乗ってるので、それでねやろうかなと思って探してたんですよ。でやっぱり全然なくて、最初いろいろネットでね、なんちゃらバイクとかでこうネットで、販売サイトとかオークションとかもそうなんですけど、ずっと毎日こう出ないかなって見てても、ヤフーオークションとかでもどうだろう、6件ぐらいしか7件ぐらいしかね、やっぱ FXR ってカテゴリーするとやっぱ全然出てこなくて、やっぱ単純に物がないっていうのと、手放さないのかな、皆さんやっぱり今乗ってる方はなかなかっていうのもあって、でたまたまですね、ネットでこう検索して、FXR 国内のね情報で最悪アメリカから引っ張ってくることも考えたんですけども、一つね記事、ブログの記事がねあって、FXR for sale っていう、バイク屋さんの、ブログ記事があって、で見てたらなんか結構良さそうな、ただ年式とか書いてなくて、でいろいろとねこう何がやってあるかっていうのを見てて、一回ちょっと問い合わせてみようと思って、まだあるのかで一応問い合わせさせてもらったんですね。まだありますかっていう。でただそのブログの記事がもう2年ぐらい前の2018年かなんかのブログの記事で、さすがにもう残ってないわなっていうふうに思ってたんですけど、他の車両とかはフォーセールって言ってブログに載ってるんですけど、それはもうソールドアウトとかって書いてあって、でその FXR だけ書いてなくて、でで年式も分かんないんで、とりあえず電話してみようと思って電話させてもらって、そしたらまだあるよっていうふうにおっしゃっていただいて、でそうなんすかっていう話をしてて、で一応じゃあちょっとその年式をなんか委託車両だからっていう風に言ってて、で年式とあとその FXR なのか FXRS なのか、ちょっとそういうところで僕もFXR か FXRS でちょっと探してたので、なんか FXRSC とかなんかいろいろあるんですけど、それがちょっと違うと、ちょっと僕がまたそれはね後日またお話ししようと思うんですけど、ちょっとその二方で探してたので、そこもフレーム番号見ればね分かるので、年式と一回ちょっと調べてくださいっていう話をして、で電話を切らさせてもらって、でほんと1日2日ぐらいでお電話またいただいて、そして87年の FXR ということになって、マジですかというね、話ですよ。これは何かのご縁かなとも思いまして、ちょっとねその辺でどういう車両でとかってお値段の話とかちょっとさせてもらったりして、でそうこうしてる間にですねいろいろ調べてたら、人を通じてねつながってるバイク屋さんで、そういうのもあって、ちょうどね、自分の車両も売れたっていうところがあったので、ここでちょっと車両を決めました。なので、一応87年の FXR が一応手に入りました。ただちょっとまだ関東の方で、見つけたんですけど、それがねまだちょっと手元にはないので、ちょっと今部品考えたりとかいろいろちょっと下準備をしてる段階です。でコンセプトとか、あといつ車両が来ていつから始めるのかとかっていうところをちょっと今回話して、あんま長くなってしまってもあれなんで終わろうかなとは思うんですけれども、車両はね多分12月、年内には手元に来ます。でちょっとねノーマルとかちょっとやってあるんですけど、それをちょっと乗ってみてもいいかな。寒い時期なんであんま乗らないかもしれませんが、結構その状態もねまたその時にね来たら
らお見せしますけど、結構かっこいいんですよ、その状態でも。昔その僕が10年ぐらい前に雑誌とかで見てた FXRの感じですごいかっこいいんですけど、まあちょっと、まあ今の僕の好みとはちょっと違うんであれなんですけど、まあでもそのままでもちょっと乗りたいなって思うぐらいかっこいいんで、まあちょっとそのまま1ヶ月2ヶ月ぐらいちょっと乗らしてもらおうかなとは思ってるんですけど、で、その後に全部1回バラして、やり直そうかなとは思ってるんですけど、まあコンセプトというか、まあ今回どうしようかなっていうのをすごい、まあ悩んだんですよね。まあ自分のダイナを結局まあやりすぎた部分もやっぱりありましたし、やりすぎたゆえに気軽に乗れなくなってしまった部分もやっぱりあったので、まあそこをどうしようかなっていう風に悩んでて、ただまあやっぱり FXR 先ほどもねお話ししたようにエンジンとかミッションはまあね33年前かなんで、もうねやっぱ自分のダイナですらちょっとその辺不安を感じてたので、まあちょっとそこは全部ブラッシュアップしたいなっていうところで、なのでまあエンジンとミッションと配線とか、あとまあやっぱりフレームとかも汚いと思うんで全部塗り直して、そこは徹底的にやりたいなと、思ってます。ただまあそのパーツ選びに関してはもうやっぱりその自分に必要以上の、パーツは入れずに、できるだけその、まあ、ストックに近いような感じで仕上げていきたいなっていうふうには思ってます。で、自分のダイナでやっぱそのちょっと横着して乗ってるのがすごい楽しかったんですけど、やっぱお金かけすぎるとそれができなくなる部分もやっぱりあるので、ちょっと横着して遊んだりとかできる仕様にしたいかなと思ってます。で、まあ僕の中で自分のそのね作ったダイナっていうのは、まあその今でいうね、まあクラブスタイルとか、まあパフォーマンスハーレーっていう中で真っ黒いバイクの中ではもう自分の中で一番かっこいいものを作ったっていう風に思ってるんですよ。なので今度はもう黒やめようかなと思ってます。まあブラックパレードの車両っていうところでね、まあ黒で今までずっと来たんですけど、まあそろそろいいかなってもう5年もやってますし、まあブラックパレードのコンセプトとして黒い服を作るしか作らないっていうのはもちろん根本にあるので、まあもともとでもそうなんですよ実際。別にバイクが全員黒じゃなきゃいけないっていうのも別になくて、単純にブラックパレードは黒い服しか作んないですよっていうスタンスで BP 始めたんで、だからバイクの色が何色であろうが僕はいいかなとは思ってるので、まあ逆に今回はちょっと黒で作っても面白くないっていう、まあ僕はもうなんか KTM の時もそうなんですよ。 KTM でもまあ黒い KTM 作ったんで、次ハスクバーナーではちょっと色使って遊んでみようっていうのと一緒で、ダイナではもう黒い一番かっこいいダイナを作ったんで、次はちょっともうちょっと遊んでみようかな、もっと目立つ車両を作ってみようかなっていうのもあって、まあそんな感じで今構想しております。特にね、まあ来年も結局ジョインツがあるかどうかもわかんないですし、まあ来年のジョインツは結局まあ今年出せなかったチョッパーがあるので、特別それまでに間に合わしたいとかっていう風でもないですし、のんびりできればいいかなと思ってます。で、ある程度形にだけして、で乗っていく上でいろいろカスタムもできればいいかなとは思ってるので、今回もまたチョッパーと一緒でできて完成してよし終わりじゃなくて、まあ乗ってっていろいろ変えていけれるようなスタイルにしたいなっていうのはありますので、まあそういう面ではね長い目で、皆さんに楽しんでいただければいいかなと思っております。今回はですね、まあ今まで自分のチョッパーとか、まあダイナもそうなんですけど、まあずっとお付き合いのある、フューさんで作っていただいたんですけども、今回 FXR に関してはちょっと違うショップさんで、お願いしようと思っております。でまあまたね車両来たら一回そちらのまあもうすでにお話はさせてもらってるんですけども、動画のね撮影許可とかも全部降りてるので、もうちょっとねいろいろな動画撮って、皆さんに、発信できたら非常にいいのかなとは思ってますので、またその辺のねどこでやるかとかそういうのもまた車両来てからいろいろお話ししていきたいと思いますし、もしかしたら車両来る前に部品が全部来たら部品のね、開封動画とかも多分やるかもしれませんが、引き続きまあ新しくプロジェクトとして1987の FXR をやりますので、皆さん楽しみにしていていただければと思っております。というわけでですね、まあこっからちょっとのんびりにはなりますけれども、まあ FXR のねプロジェクトとしてまあのんびりやっていけたらいいかなと思いますので、引き続きローライダー S、ハスクバーナと、いろいろとねやっていきますが、皆さんぜひよろしくお願いいたします。まあ興味ある方はぜひ、まだチャンネル登録してない方はぜひチャンネル登録、そして、今有料のねメンバーシップとかもやってますので、よければそちらの方もチェックよろしくお願いいたします。また新作もどんどん出していきますので、本当に皆様引き続きよろしくお願いいたします。というわけで今回の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。